はい、億万長者合宿シリーズをご覧の皆様こんにちは。そしてですね、この動画なんですけども、これは別にね、皆様って言いますけども、多くの人に発信してるわけではなくて吉谷さんに発信してるんですね。まあでもおかげさまで参考になったとか、そういう考え方ができるんだと、さすがですねみたいなことを、まあ、いただいて、ちょっと嬉しいなという気持ちがあります。で、逆にですね、勝手な動画出すなとかね見に来るなって話なんですけども、まあ苦言もあるわけですよ。まあ人っていうのは何を選んでどんな行動をするかってみんな自由なんですよね。で、今回もそうなんですけども、テレビをポチッとつける、ネットのニュースを見る、で、どこを見てどういう不安を抱えてどこを軽視するのか、もう自分で決めれるわけですよ。誰かがですね、あなたはこうしなさいって命令したわけではないですからね。会社でも何でもないわけですから。さあ、そこでですね、今回のマスク騒動なんですけども、私は当然ですけども、マスクね、むちゃくちゃあります。品薄だって言ってるんですけど、私はドラッグストアにここね1ヶ月全く行ってないんですよ。全くマスクの心配ないんですね。あと備蓄の水、食料、電気、この辺も災害対策きっちりできます。災害対策の時に、何が大事かっていうと、これはね、投資にも関わるんですけども、値下がりしにくくて、値崩れしにくくて、値上がりしやすいものをたくさん持っていろってことなんですよ。その一つが水でありマスクですよね。ペットボトルの水って、まあ、普段1リットル、私が買ってるのは50円とかなんですよね。で、5年保存用のやつも120円ぐらいなんですよ。でもこれって値下がりしたとしても数十円じゃないですか。でも値上がりした時はすごい値上がりするんですよね。なんか200円とか300円とか倍とか3倍になっちゃうわけですよ。だからこういうものはしっかりと押さえておいた方がいいかなと思います。マスクもそうなんですよ。マスクってむちゃくちゃ安いんですよ。もういくらか忘れましたけど、私が買ってるのはコストコで、50個セットとか100個セットっていうのを箱で買ってるわけですよ。だってこれから生涯ね、生涯にわたるまでいろんな場面でマスクを使うっていうのを分かりきってるわけですよ。だからマスクはドーンといっぱい買っといても損がないわけですよね。じゃあマスクが値下がりしたらどうなるんですか、損じゃないですかっていう方いますけども、マスクって値下がりしますかね、ただでさえ安いのに。だから私はマスクは箱単位で、もう本当箱単位1万個ぐらいありますよ。1万個ぐらい買っといて、まあ、今ね必要な人にこうやってお分けしてる東京のね塾生さんとかには送信したんですけども、そんな感じにやってるんですよね。だからこういう風にね、世の中が騒ぐまでに、品薄になったらやばそうなもの、保存ができるもので、値下がりしにくくて値上がりしやすいものをしっかりと抑えておくことが私のライフスタイルなんですよね。で、特に今まあ、私田舎にいますんで、特にどっか出かける用事もないんで、ずっと部屋の中いるんですよ。で、今セブンイレブンのポロシャツ着てますけども、別にセブンイレブンでバイトが始まったわけではなくて、私趣味でこういうのね持ってるんですよ。ただ趣味です。コンビニ3社のやつあるんですよ。ファミリーマートとかね、ローソンとか。ただそれを部屋の中で着て、なんか一人で喜んでる気持ち悪い人間なんですけどもね。まあそれで、マスクの見解なんですけども、お話ししましたっけ？私に対してマスクっていうのは、値下がりしにくくて値上がりしやすいものなんで、当然抑えてます。その他にも似たようなものって抑えてるんですよ。で、それは私がね、この家っていう環境で、ストックヤードが結構あるんで、そういう風にしてるんですよ。あとこれね、いやらしい意味で言うと、会社経営の、まあ、仕入れにも当たるんですよね。仕入れ販売っていう事業もありますんで、まあ、主だって販売することはないんですけども、店がないですから。だから仕入れの棚卸しとかもできるんですよね。そういった形にしてるかなと思いますよね。で、ちなみにですけども、マスクがない、マスクがないって騒いでますけども、別にマスクなんてね、その辺のもんで作れますからね。だってこうなればいいわけじゃないですか。こうなって、息ができればいいでしょ。あとはかっこいいか悪いかみたいな、どうでもいい話題なんですよ。はっきり言って、ティッシュでもマスクはできます。だから、品薄だからといって、別にね、ドラッグストアに焦らないで、駆け込まないでください。ティッシュでもできますし、段ボールでもできますし、それからキッチンペーパーでもできます。身の回りにある紙という紙でできます。もう何でもできます。紙じゃなくてもできます。布でもできます。だから、別に、いいんですよ。そんなもんなくたって、マスクが品薄だからって慌ててね。あちこち探さなくてもいいんですよ。ここを使えばいいんですよ。マスクのない時代だってね、ちゃんと人は呼吸防御してたわけですよ。で、私がいつも思うのは、昭和ね、15年から昭和16年ですか、昭和16年から昭和20年ぐらいまでを中心とした戦争でね、物がない時、ああいう時に、じゃあ人はマスクをどうしてましたってことなんですよ。布とかをね、こうつなぎ合わせて、こういうふうに、なんかわかんないですけども、やってたと思うんですよ、こういうふうに布とかで。で、使ったら洗うみたいなことして、法で干して、で、またこうやってベタッとやってたと思うんですよ。これは想像ですけどもね。だからそういうので、いちいち狼狽しないと。狼狽すると損ばっかりなんですよ。だってマスクが品薄だからって買いだめるでしょ。で、買いだめて、結局、使い切らずに、それこそ無駄にするわけじゃないですか。で、もう、
ね、人がいらなくなった時には不良在庫のデッドストックになるわけですよ。で私の場合は誰もが見向きもしてない時にしっかりと押さえておいて、みんながね必要だ品薄だっていう時にあげますみたいなことを繰り返すわけですよ情報も同じです。情報もあのコロナウイルスの話題もね、私はね昨年の11月の末ぐらいに出してるわけですよ、一回ポーンと。で12月にも出してるんですよ。でオーストラリアの火災の件も出してるわけですよ。そういうふうに誰も見向いてもしない時にネタだけは押さえておいて、それをずっと細く長くリサーチしておいて、そして多くの方が注目した時には私の情報量とあとすでに出したコンテンツはこんだけありますよってことでアクセスがドカンと上がるわけですよね。新型コロナウイルスのアクセスもおかげさまで、何点かね私の動画ものすごいあの何千とかね何万とかあのアクセスいただいて、そこからメッセージいただいてチャンネル登録もいただいてます。だからね何もない時にどのぐらいやっているかってことだと思うんですよ。ほんでいざという時に始めた時にはもうすでに遅くって、いざという時に始める人っていうのはぐわっとね急増するわけですから、もうたくさんの人が乗っかってくるわけですから、その中の一人になってダメなんですよ。だからたくさんの人が急増するわーっとね情報だったら、おなんかコロナウイルスの情報ないかって時にすでに私の情報がポンポンポンと投げてあるから、そこのアクセスを伝って私のチャンネルに来るという流れなんですよね。でこれはね別に自分のアクセスを高めていきたいっていうことだけではなくて、多くの方に情報で役に立ちたいと思ってるからこういうことができるんですよ。だって非常にね大切な情報をこの時にポンと発しても気づかれなかったら本当にもったいないですよね。で今日私がね発信しようと思うのはちょっと動画のまとめになりますけども、いろいろありますけども、あのビジネスを所有しておきましょうってことなんですよ。だって今ね東京ってむちゃくちゃ危険なんですよ。東京とあと福岡、それから仙台、北海道、宮古島、この辺りすごく海外の方がいらっしゃったりとかしてたところなんで、今はちょっとね制限ありますけども、あのコロナウイルスの、症状がないキャリアの方がいらっしゃった可能性があると私は考えてるんですよね。別の見方もあると思いますけども、だからこの時には人がたくさん集まるところに行かない方がいい、電車には乗らない方がいい、ショッピングセンター行かない方がいい、もう公共施設行かない方がいい、そして会社も行かない方がいい、行かない方がいいだらけ。一番いいのは、一番安全なのはニートで仕事がなくって部屋の中でポケーっとね動画見てる人ね、ね、感染のリスクむちゃくちゃ低いです。だからこういう時には皮肉にも社会で活躍してるから順番に、感染のリスクにね怯えないといけないんですよね、だから私はビジネスを所有して、こういう時にはもう全く出かけなくていい、家族を守ることに徹していればいい、そういう環境に自分を早くね作り上げていってほしいなと思います。私はね、こういうことも考えて、地震とかそれから災害とか、こういうふうなね伝染病とかのことも考えて、なるべく孤立するように、なるべく孤独でいれるように、家族っていう単位でいつも動けるようにってことを考えていたんで、ストックにもね何ですかね、取り付け騒ぎになってもお店に人が集中しても行かなくていいように、自分の家の中にあらゆるお店を持っているっていうんですかね、いろんなね在庫ストックを持っているっていう暮らしが今できております。ただまあね、そうは言ってもね、こういう時に困ってる方をねもう無視することもできないんで、私はもうちょっとね発送してしまうんですけど、それ自分の在庫をどんどん分けてしまうんですけども、おかげさまでもうほとんどないという状態ですよね、ほとんどなくても、私が家なくても別に出かけないんで全然いいんですけどね、やっぱり東京の塾生さんとか大阪の塾生さんとかいらっしゃいますけども、こういう時でも出勤しないと家族はね不安に陥れちゃうってことなんで、そういうところにはね送ったりしてますけどもね、そんな形ですかね。やっぱりこうお役に立つためには自分のこともしっかりしておかないといけないのかなと、でコロナウイルスでマスク売り切れで、この時にねたくさん仕入れてる方もいますよ、販売目的で、全然 OK だと思います。仕入れたところでね、やっぱり自分の販売網がなければ売れないですから、販売網を鍛えてるかどうか、媒体を鍛えてるかどうかによって利益が取れるのか、ただ在庫ストックを抱えてどうにもならないのかってことも分かれると思いますからね。まあそんなところですかね。コロナウイルス本当にね強烈です、やばいです、本当に出かけない方がいいです。どっかに集まってセミナーとかもしない方がいいし、セミナーをしたら誰かがやってたらそこに行かない方がいいですね。とにかく人が集まるところにはキャリアがいる可能性が高いんで、少なくともねここ2月いっぱいぐらいはちょっと我慢しましょうということで、今日の動画のまとめにさせていただきます。それではいってらっしゃいじゃないわご安全に。